初はテレビ、内職を終わらせちゃうから、その間テレビでも見てて、うわ内職だって、ハーフストーンじゃないか、内職ハーフストーンかテレビがハーフストーンだった、はい、おー、内職終わって600円、ね、でもその内職の600円もうもらうのね、たかる600円はたかるしかない、え、でも600円入ってる、入ってました、わー、でも2000円も幸子を受け飛ばしました、いいね、この子がマイナスになってる、やばい、幸子これ2000円入手しました、え、たかったらマイナス 15% ってことしますよ、プラマイで考えたら幸子、うーわガシコを蹴飛ばしました、いやだガシコから2000円入手しました、やばいな、すげえこれ、うーわ、え、でもいや、そうだから競馬で勝ったら勝ったりとかして、うん、お金をプレゼントすれば、そうそう、もうだからお店で、そうよ、プレゼントとか買って、あ、だから今、うん、たかったお金でプレゼントか、ほら、いっぱいある、すっでしょ、ほら、いっぱいある、高いのあんだね、うわ、めっちゃ高いのある、吉祥寺の家、吉祥寺、真っ赤な吉祥寺の家、真っ赤な、まあね、今やね、真っ赤じゃ、家は真っ赤じゃなくてもいい、まあまあ住みたい街だいぶ上位だからね、吉祥寺はね、あ、はいはいはい、でもこれは相当その天気がこうもうむじゃうじゃなってる時に、ね、777700倍とか当てんと、ね、大穴狙いでね、確かにね、そうだよね、777倍だったら速攻溜まってくよね、いや、まあ、風景にもよるけど、一億6千万でやっと吉祥寺の家だったらね、あ、今だって4000円ぐらいしかないでしょ、だって、はい、正直に、でもまあマニキュア、マニキュアちょっと一回買ってあげよう、だからちょっとしたものでもやっぱサチコは喜ぶのよ、ね、その喜びを少しずつやっぱこう、あ、サチコ喜ばしてあげたいなって気持ちに変わってくるんだよね、待ってこれサチコが稼いだお金なのにね、いやだからどうなるかじゃない、そうそう、でもあのマイナスからたかったお金を使って競馬で増やせば、ね、でまたお返しすれば幸子も喜ぶわけですよ、でもこれをね、やっぱ全部吸ったりとかするとね、やっぱ幸子をどんどんマイナスになってきますよね、蹴飛ばすしかないし、愛情がね、タンスのね、ドライヤー売るしかないし、うん、っていうことになっていくわけですよ、でもとりあえずね、多分だからこれ展開によってはさ、買ったガーター出るともう一回しちゃ言えなきゃいけない可能性ある、一回プレゼントしておいてまた失われる可能性あるか、じゃあちょ一回ガッシーが幸子のみんなってこのゲームなのね、はいはいはい、まあお金をたかられました、はいはい、でたかられたお金でもらいたいものなんです、買える範囲でね、もらいたくないんだけど、いや仕事してよ、でももらうとしたらどれ、あー、へー、ルージュとか化粧水とかいろいろあるじゃん、でも化粧水かな、あー化粧水、うん、じゃあ化粧水買いましょう、あーもう400円だよ、そう、もう足の買えねえじゃん、もう買ってん、じゃあちょっとサチコあげる前にまた漁ったらいいね、タンスを、うん、でも冗談にはもう別にドライヤーしかない、タンスはね、なんか1日1回っぽい感じがする、ああ、金をここからたかるのはちょっとね、化粧水どれぐらい喜ぶのね、化粧水か、あ、5%に戻った、 15% つまりプラス 15% の威力を持ってた化粧水、でも結局正直マイナスだけど400円マイナスになって、別に悪くないか、そうだね、やっぱあれ当てるしかない、当てないとダメなんだ、当てるしかない、あ、もう一回金、え、あ、一日一回だこれ、1日1回、いや、それ内職限界あるから、いや、それは幸子だって金湧いてくるわけじゃないそれはそうでしょ、わあ、これだから読み進めていくアドベンチャー系のねゲームかと思いきや、一日、はい、毎日ちゃんとやってって、うん、やるゲームだね、そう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 、チリツモゲーム、いや、これ外したとき結構きついね、やばいね、これ400円だもんね、サチコさんに対してすごい気の毒な感じ、うーん、そう、罪悪感すごい、私は幸せにしたいな、いやービールでも飲む、ビールとかあるの、いや、まあまあまあそういう、そういうくだりだったけど、うるせえ、金出せでもないだろ、
今日はもう今日はもうだから行動できないってことだよね、うん、多分これタンスも朝れないの、タンスももう朝れない、うん、ああそうなんだ、うん、テレビは見れるかもしれない、見てみる、いや流れて見れるの分かんない、あ来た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 、テレビ見て朝あのたかってのあれなんだね、よくできてるわー、そうなんだ、はいはいはい、よくできてるわこれ、なるほどね、はぁ、はいはいはい、なるほどね、600円、やっぱ内職は600円で同じかもしれないね、600円をね、内職で稼ぐのってどれだけ大変か知ってます？あんなのそうそう、やったこともあるかのような、やってたえガシやってたの、いや、あれでしょ、1個1円ポケットティッシュとかの紙をビラ入れるとか、私は上履きのここのベルトの部分のカット、はい、え、それなんでカットするの、あのあベルト、あのゴムがこうバイーンってなってるので、長さに、適切な長さにどんどんカット、あ、それだったらもう 0.7 円、あと、多分それがもう覚えてないけど、あと靴のあの上履きの糸をね、こうやってピッピッって、あー、ちゃんと、あー、端のね、やば、あー、ガシコさんはそういうのやつ、ガシコだから内職で稼ぐのが600円が取るだけ大変か、私は知って、ガシコやばいね、すごい時代あったんだガシコ実家にいる時ですね、実家にいる時ね、バイトをせず内職してたみたいな感じだよね、なるほどね、いやー、でも今ガシコさんね、だいぶ稼いでるから笑いが止まらないでしょ、稼いでない、稼いでない、本当にね切り詰めてるからねさっきのね、コインのあれでね、だって6000ないだってねいや、そんなもらえないなるほどね、まあ、じゃあこれでも今回じゃ結果わからないじゃん、結果わからないんで、また次回またちょっとプレゼント仕上げればいい、とりあえず、え、買えるのあるの、あ、確かにね、1000円分でね、あ、化粧水にハートマークついてる、もう買ったから買えないってことか、あ、本当だ、チアで買うんだね、ツナ缶喜びそうです、ツナ缶、ツナ缶とかもう全部使っちゃうあ、ツナ缶と、じゃあ残り漂白剤ゼロ円、こう800円も高いってサチコ幸せなんじゃないですか、こんな高級な漂白剤とかだって買わないでもさっき高った感じだと5億度減ってないからね今ね、そうそう、ここ、これで上がるでしょ、ね、これで幸せになる、どれくらい上がるのよ、これでシャツが綺麗になるよ、あたし幸せだよ、 4%、 え、でもコスパよりいいね、結構いいですね、ツナ缶、ツナ缶、ツナ缶美味しいよ食べた、あたし幸せだよこれで 2%、 1%でしょ、1%か、ツナ缶 1%、 うわ、で、またテレビ見たら自然にやるじゃん、テレビ何回も、ね、そういうゲームじゃないでしょまた600、テレビ見るゲームになってるいや、でもすごいね、これすごいすごい、だまあこれちょっとね、じゃあ皆さんの方で皆さんの方でこの明日のレース結果はね、うん、見てください、明日というか、あの4月16日そう、4月16のね、確認してからね、そう、多分晴れですよ、うん、多分晴れだと思います、だから端末でチェックして結果で見たいよね、今度ね、うん、でもね、大変そうだからやめておきますというわけで、じゃあ、まあ、このガシコさんがね、今後どうなるかってことね、そう、皆さん幸せにしてあげてください、はい、ガシコさんの、はい、お願いします、岩田さん、今日も面白いアプリでしたね、ええ、面白いアプリでしたラッシュ、困ってこっち見てるいや斬新だね、うん、いや、だいぶ斬新だね、うん、こんなにそのうまいことリンクできるもんなんだね、その現実とね、天気予報しかね、ね、すごいっすね、はね、これ、あれですか、個人開発の方ですか、これね、チーム金沢へ、ね、えー、のところが開発してるらしいんですけども、うん、はいはいはい、どうなんですかね、ね、個人開発の方にしてはなんかすごい、なんかでもそういう気持ちで、ね、どこのね、よく考えられてっていうか、なんか GPS とかいろいろ使ってそうだから、はいはいはい、
すごい仕組みが複雑な、うん、複雑な気がする感じがしましたよね、うん、はい、ちなみにですけどもね、こちら、iOS のみですね。ああ、そうなんですか、ね、はい、iOS のみとなっております。そうなんだ。はい、そして、あ、違うわ、あるわ、Android 版がね、あ、ないわ、なかった、ないですね、iOS 版だけですね、はい、ちなみにですけども、はい、価格はですね、なんと、はい、おめでとうございます。うわ、いやあれですね、え、課金とかもなかったですよね。いや、もう課金するとしても、幸子に直接課金するそうそうそう、それができたらさ、逆にもっとさ、面白いけどさ、ほんとテレビを見てすごいよ、やっていくしかないからね。え、はいはい、そんなね、幸子でしたけども、はい、ぜひ幸せにしてあげてください。ね、これなんかさ、進んでったらなんかモノトーンだけどカラーになってきとかさそこまでなんか予想しちゃうような、わかんないけどね、綺麗になってくんでしょうね、多分。そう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 、そういう映画が昔あったなんかもうちょっとなんか、あの、岩さん感想ちょうだいよ。感想、うん、うん、そうですね競馬のね、うん、まあ晴れをね、天気を、うん、まあ、競馬に当てて、うん、幸子をまたねやっていくっていうのはやっぱすごいですよね。中学生だよ。ペラペラ。十分言い尽くしたでしょ。コメントペラペラ。言い尽くしたと思うよ。言い尽くしたと思う。このあと画力ね。画力。この画力ね。圧がある画力。ああ、まあ確かにね、ちょっと画毛広しかはあって。いや、いいですよ、ぜひね、はい、はい、遊んでみてください、はい、はい、ということで、じゃあいつものように、はい、ファミサップチャンネル登録ですね、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、PC で見ている方は、スマホで見ている方は、はい、よろしくお願いします。お願いします。そしてファミサップニコナンバ部ですね、はい、こちらの方もよろしくお願いします。お願いします。はい、会話と目標ニコ生やっておりますので、はい、スタッフ一同みんな一生懸命やっておりますので、うん、ぜひともよろしくお願いします。お願いします。え、入会するとどういうことがあるの？入会するとですね、ああ、入会すると会員限定の会員限定の動画とかありますよ。はい、ね、はいはい、あれとかすごかったよね、ガシーね、ねえ、あれとかね、やばかったよね動画、まあ放送自体も生放送、そうそう、放送自体も会員向けの放送もありますし、うん、まあ、会員向けのだけが見れる動画もありますし、うん、会員だけが見れるブロマガもあります、はい、まあ、裏側をね、どんどん見せていこうと。なるほどね。そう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 、もっとファミツアップの人たちのことを好きになる。そう、そうですよ、そうですよ、はいはいはい、そう、なんで全部俺が言うんだろうな。いやー、いやーですね、はいはい、はい、ということでね、はい、はい、また、じゃあ明日、はい、15時